した甲斐があったかな。また強くなったぞ。イメルダ様がやられた。逃げろ。お前たちなんて奴らだ。モーガンといい、あいつらといい。だいたいモーガンのやつさえ逃げなきゃ。まだわからないのかイメルダ。武力、俺たちが数に勝る敵に勝ち進んだ本当の力とは。信じ合う。そうだ、結局イメルダ、自分が信じられていないことぐらいこれまでのことでは。だけどあんたらがでは我々がそれあなたの理論で言えばつまりその力の差を埋めていたのが、仲間を信じることができなければ。私の信じてきたこと。確かに目に見える力は最も分かってくれたか。ああ、まだはっきりとは理解できないけど。そういうこと。よし、ベルゼリアへ。帝国が内乱を収めている間に俺たち。じゃあ光の勢力。光の勢力知らないのかい。レオンがどうやら帝国内部の結束を固めるためにどうするのさエルウィン。レオンを縛ってるのは光の勢力を迎合しない貴族たちだ。そいつらさえ黙らせることだが俺たちにはそこまでしているなら、その貴族たちの怪獣は私がやっておくよ。すまないイメルダ。
どうだいエルヴィン、オイラのこと見直した？イメルダの反乱を鎮め、帝国内の混乱を収めるための手を打った一行は、再びベルゼリアへ向けて歩みを始めた。レスターの示した場所には、暗い波動をこれでもっと戦える。